そのツケをどこに持ってくるの。自慢話を聞きに来たんじゃない。あなたは私をどうしたいの。時間だけでバカじゃないんだし、響かない言葉並べないで。惨めなところ見せないで。このまま返してもいいの。始まりは理屈じゃないよ。全然始まりそうになんかない。熱しやすくて冷めやすいんだ俺。そんなこと誰も聞いてないでしょ。無駄に今日0.セコンド落としてるがっかりさせないで。もうこれ以上追いかけたくなるぐらいにさせてよ。あなたは私をどうしたいの。心が寂しい響かない心を動かして。私だって笑ってたいの。誰かこの扉を開けて。寂しさを隠してるわけじゃなくて、静かに